そうそう、今日仕事の資料用にデジカメ買ってきたんだ。ここに帰るのも久しぶり。あの人たちは今頃何をしてるのかしら。はいはいはい、はい、チーズ。お父さんってば。はい、もう一枚行くぞ。いいでしょ、つくお父さんひっつきすぎ。冷たいぞ、コナタ。せっかく新しいカメラで記念撮影なんだぞ。資料用じゃなかったの。固いこと言わずにな。そうくんも相変わらず。そういえば人の都合なんて全くお構いなしでしたね。離れろー。いてて、ひどいぞ、コナタ。ケイ。ほんと、全然変わってない。しかしあれだな、抱っこした感じがどんどんカナタに似てきてドキドキするな。そういう危険な発言を堂々としないように。お母さんの苦労が忍ばれるよ。何を。あんたにね、お父さんあんなだけど飛行に走っちゃダメよ。ああそうだ、コナタ、こないだのゲームクリアしたらお父さんにも教えてくれな。いいけど。あれ意外と難易度高いのな。でも多分親子でゲームしてるあたり仲良くはやってるみたい。なかなか狙ったキャラのエロシーンに行けなくてな。では娘に何をやらせてるんですか、あなたは。うん、大丈夫なのかしら。上層教育間違ってない、そうくん。ねえ、お母さんはどうしてお父さんを選んだの？え？だってオタクでロリコンのエロ親父だよ。普通は選ばないよ。そこまで言うか。とことん手厳しいな。本当にね。うん、でもそうだな。本当にも。彼女はいつもこんな調子だから。いつも忘れかけてしまう。なぜこの人と。ダメ人間だ、俺でも。一緒になったのか。唯一絶対自信を持っていたところ。え？絶対自信を持っていたところ、何それ。ん、うん、俺が世界中で一番彼方を愛してるってことだよ。これだ、やっぱり叶わないな。私のいいところも悪いところも認めてくれる。自分のいいところも悪いところも全部見せてくれる。私が一番安心できる場所、私を一番安心させてくれる場所ってな。よし、懐かしんだところでもう一枚言っとくか。後で今ゆうちゃんとも撮ろうな。自分があの場所にいられないのが少し悔しい。お父さんやっぱ趣味で買ったんでしょ。もう何を言うんだ、父さんはただ取材前に使い慣れとコートだな。でも私の中にそうくんたちがいるように、そうくんたちの中に私が生きてくれてるならこれからも見守りましょう。お、ほらほら、私にいっぱいの幸せをくれたそうくんたちが幸せでいられるように。水びっくりするかな。お父さん、この写真。ん、なんか人の影みたいなのが写ってる。本物の心霊写真。え、あれ、お風呂開きましたよ。ちょっと、これ見て。なになに、どうしたの。消去しなきゃ、消去、呪われるよ。やめ